ソフトバンク大津、泣くリリーフ多すぎやろ。泣きたいのは大城定期。競争激化させすぎて、選手のメンタルぶっ壊れてるんとちゃうか？ソフトバンク泣きすぎじゃねえ？なんか環境おかしいんか。今年泣いた投手たち。泉、宇田川、田中正義、大竹、浜木、大津、ニュー。驚異のソフトバンク在籍経験率。負けてる場面で打たれたくらいで泣くなよ。逆転されたのならまだしも。息苦しそうに野球やっとんな。K 鈴木は泣かなかったぞ。なんなら原と余裕の談話してたな。満面の笑みだったのくさ。お前さんたちは打たれても楽しそうやぞ。Y も職場で泣いたことあるわ、気にするな。